この度、今日の試合、本当に試合ができず本当に申し訳ございませんでした。20日の名古屋大会で、左膝を負傷してしまい、検査したところ、左膝の前十字靭帯断裂ということで、これから手術をしなければならないという現実が、突きつけられました。ただ欠場になってこの期間この左膝を完璧に、いやそれ以上に直してここの舞台にまた戻ってきます。